ソロキャンプにはまる人にはどこか似たような空気感がある。みんながみんな同じ顔をしているわけではない。けれど話していると、ああこの感覚わかるわかるとうなずき合える瞬間がある。それって結局似たような心の使い方をしているからなのかもしれない。今日はそんなソロキャンプを愛する人たちの共通する特徴、きっとあなたにも思い当たる節があるはずだ。ソロキャンプが好きな人の特徴。1、束縛されるのが苦手。他人のスケジュールに振り回されるのがどうにも息苦しい。朝6時に起きなくてもいいし、昼過ぎまでテントでゴロゴロしていてもいい。なんだか心がざわつく。でも山奥のキャンプ場で焚き火の音だけが聞こえている時間は頭の中がすっきりと澄んでくる。鳥のさえずりや葉っぱが風で擦れ合う音、そういう自然の音に包まれていると、日頃どれだけ不要な音に囲まれていたかがよくわかる。